さあ皆様こんにちは。今日は豚バラ肉のチーズ巻きですね。醤油と砂糖とみりんで甘辛く味付けするので、も子供たち大好きなやつです。さあ、作っていきたいと思いますが、まずはですね、この豚バラ肉、まあ、大体ね、こんな感じで、売ってるものをスライスチーズ、とろけるタイプのスライスチーズをですね、幅に合わせて、こうカットします。大体3等分ぐらいですかね。なんか分かりますかね、こんな感じで。はい、チーズ、まあ、はみ出しててもいいですし、焼いてる時にジュジュジュと漏れてくるのが、それが嫌な人はちょっと、はい、細めで、こんな感じですね。はい、包丁で切るのはもうめんどくさい人は手でもこうやってちぎれますから、はい、こんな感じで、もうめんどくさかったら手でこうやって、はい、裂いていってください。はい、で、こんな感じで、はい、一通りまんべんなくいきましたかね。はい、さあ、そしたらですね、塩コショウを簡単に、はい、簡単でいいですね。パパパパーっと、はい、で、はい、巻きます。ね、巻きます。ちょっとチーズ余ったんで多めに巻きます。巻きます。これはね、なんかお子さんも一緒に作れるんじゃないかっていうぐらい非常に簡単な、巻いていくだけです。パセリ最後にね、みじん切りにして、彩りの方って感じですね。はい、できれば細い、同じような大きさですけど、細い方から巻いてった方が、チーズが、最後出にくくは、なります。結構ね、ペロッとね、これ食べちゃうんでね、はい、これはおすすめです。本当に結構うちでは、なんか困って豚肉あるなぁと思ったら、チーズもね、まとめて買ってますから、なんか、まとめて、これは困ったなって時はすぐにこれを使いますね。はい、そうですね、ちょっと子供たち用意、はい、しつつなので、はい、火つけていきたいと思います。はい、火つけてる間にここにですね、どうするかと言いますとですね、簡単に片栗をまぶします。はい、とろみがつくように、片栗で小さじ1か2ぐらいですかね、こんなもんですね。はい、パパーっとまぶしていきます。はい、型崩れ防止なんですかね、なんとなく。でも、ついてるのとついてないのだったら、ついてる方が美味しいからつけてるなぐらいのイメージですけどもね。しまった、こうやってね、チーズがね、出てきよるんですよ。こうなると、また後で見ていただいたら分かるんですが、チーズが漏れてくるんでね、はい、できるだけこう、漏れてもいいんですか、できるだけこんなぐらいの感じですね。これぐらいの感じにして、さあ、で、サラダ油でいいですよ。サラダ油で、熱したフライパンに、大さじ1の状態です。さあ、この状態で、はい、置いていきます。焼き色がつくように、はい、置いていきます。できるだけチーズがフライパンに当たらないようにですが、当たってしまうので、気をつけてても、これ気をつけてても当たってしまうんですが、よし、こんな感じでございますね。はい、焼いてる間にちょっとパセリのみじん切りを、作りたいなと思います。
最後の彩りですね。はい、さあで、焼き色がつくように、そう、はい、ほら、もう早くもね、チーズがね、だらーんとなってきました。はい、で、まあ、豚肉の中まで、まあ、火を通したいなということでございますね。で、フライパン上の蓋か何かでこう、はい、蒸し焼きにすればいいんじゃないかなという感じでございますかね。で、その間に、ソースを、まあ、ソースっていうのは大変そうですけど、醤油大さじ1、すいません、完全目分量でいきます。みりん大さじ1で、砂糖大さじ1、もう全部同じ、分量です。はい、はい、まあ、ニュアンスですけど、はい、で、これをちょっと混ぜておきます。めんどくさかったらそのままかけることは僕多いですけどね、直接たたっとかけちゃうことも多いですが、さあ音がしてきました。あー、いいですね。まあね、ちょっと豚肉がピンクっぽい色なので、はい、表面にこう焼き色をきれいにつけていきます。いいっしょ、いい色してるっしょ。さて、よっしゃ、 OK、 この感じになったら弱火のまんま先ほどのタレをかけて、フライパンを煮詰めます。で、とろみがね、たらーんとついてきますので、少し強火の方で、さあ片栗とも相まってこうガーンとガラガーンとさついてきました。で、はい、盛り付けますね。ほいっと、よいしょ。息子がね、ずっとグレンカを歌ってますけどね、鬼滅の刃が好きなようで。さあ、できました。豚バラ肉チーズ巻き完成でございます。一応一つ試食またさせていただきたいと思います。石橋アドバイス石橋です。ダダッという感じでございますね。さあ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 、おー、チーズがちょっといい感じに伸びてますね。わかりますかね。いただきます。うん、あー、うまい、あー、うまい、うまい。またさよなら。